い。ワンコシリーズの時間です。みんなのおトイレを作っていたやっぱり2人遊びに来ました。しんのすけみーちゃんお母ちゃん今日病院だったからね、マッサージできなかったな。あっちはあっちでおしゃぶりタイム始まっちゃった。こっちはこっちでマッサージ、あっちはあっちで腰振りダンス。破くなよしんのすけ。その枕高かったんだから破くな。じゃあね、バイバイ。今日もお疲れ。チャンネル登録よろしくね。じゃあね。台風来るからみんなも気をつけてね。バイバイ。バイバイって。みーちゃん甘えてます。